today's title, The Gift in a Crisis. So there is a huge crisis in the society on the entire planet. But it means we have a huge chance. So here we go. Hello, this is Yasuyo. I'm Life Soul Designer. So, today's topic は、The Gift in a Crisis. はい。はい。In Gift with Crisis。日本語で言うと、危機的状況はギフトであるみたいな、そんなようなことを話していきます。じゅうこさんよろしくお願いします。はい、お願いします。はい。さて、日本も、アメリカも、世界各国でちょっと今危機的状況な流れが今年に入っても引き続き続いてますけど、どうですか、純子さんの気分は。気分ですか？2020年は結構クライシスでしたね。自分のクライシスでしたね。はい。今年に入っては、なんか去年の新年の頃って、まだコロナは実際にはもう生まれてたと思うんですけど、まだそんなに大きなニュースにはなってなかった時で、その頃結構なんか結構自分を責めるエネルギーがあったんですね、その頃って。はい。なんだけどもうすごい2020年1年間通していろんなことがあって、すごく自分に向き合ったからのその1年間、今年の新年を迎えて2021年、なんかだいぶそういうのがなくなって、なんか自分が自分の味方で入れれるようになったので、それはすごく大きな収穫だなと思ってます。なるほど。でもさ、よく考えたら、2020年のその、ハッピーニューイヤーお正月はまだ中国はちょっと大変そうだったけど、アメリカも日本もあんまり自分事じゃなかったですよね。あの時期って、なんか関係ないみたいな。だから状況から考えるとだよ、その去年のお正月の方が今年どんな1年になるんだろうっていうふうにこうみんなが1年を今年の1年どうなるかなっていうふうに思うような、まだそんなに暗いエネルギーじゃなかったと思うんですけど、その今年に比べればね、でも純子ちゃんにとっては内側がクライシスだったから、多分去年のお正月の方がなんていうのかな、自分的には危機的状況に近かったんだと思うんだよね。危機的というふうには認識していなかったですけど、結構振り返って考えるとちょっと苦しいですよね、自分を責めてるエネルギーっていうのは。でも今のなんか話だけでもみんなにすごいヒントになると思うんだけど、外で起こってる出来事より自分の内発的に内側で起こってるその状態の方がやっぱ自分をこう苦しめることにやっぱりつながってるんじゃないのかなっていうのがすごい感じ取れるんじゃないのかなと思います。確かにそうですね。状況的には今年の2021年の今の1月の時点の方がクライシスなんですよ。感染者も世界中で増えてるし、そのアメリカの大統領選挙のこともそうだし、日本の緊急事態宣言また出るか出ないかっていうのもお正月からわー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 やってるってことは、去年よりは今年の方がなかなかクライシスの始まりなんだよね。そうですね。そうですよね。でも純子ちゃんはなんか穏やかですっていうか、今年の方がいいですって言えるのは、やっぱり内側がもうそこにあまり反応しなくなってるっていうか、ある意味自分が整ってきてるんだよね。できれば皆さん聞いてくださってる皆さんはこのクライシスになんか苛まれるっていうか一喜一憂するんじゃなくて、
自分が見たい世界にフォーカスしていきたいと思ってる人が多分聞いてくださってると思ってるので、うん。じゃあどうしようかっていうか、じゃあどういう状態にすれば自分の見たい方にフォーカスを定め続けられるのかっていうことなんですけど、うん。まあずっと言ってるけど、もう自分の内側を、まあこれなんて言えばいいんだろうな。なんか私の今の気分はね、なんか自分の内側って、こう、ちょっと楽園的なんですよ。楽園。えー、うん、楽園、自分はなんか楽園の、こう、ガーデンにいるみたいな感じ。うん。うんうん。だから、この状態だから絶対に守られていて、楽園的な庭園みたいなところに自分がいるっていう風な状態なので、この状態からはやっぱり外がなんか楽園っぽくなく見えても、あまり関係ないんだよね。なんか、外側でいろいろ起こってるなっていう、その客観的な、うん。楽園から眺めてるみたいな感じ。うあんうん。だからみんなも、まあ、楽園っていう言い方がちょっとふさわしいのかどうかわからないんだけど、うん。自分っていう内側は絶対に安心安全な場所で守られているんだっていう感覚を、やっぱりこう、手に入れるっていうか、育むというか、ここの状態をゲットしてほしいなと思うんですけど、うん。純子ちゃんもでもちょっとそれに近くないですか？そんなことはない？うん。楽園までに行かない？内側がうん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 。今、多分、なんだろうな、ちょっとずつこう、安代さんが日々言ってるような瞑想をするとか、うん。とか、日々日々取り入れていきつつ、そうですね、自分に声かける言葉を、うん。なんか、こう、優しいものにしたりだとか、そのうんうん信頼うんうん。関係を構うん。築しているところかうん。なっていうふうに思ってああ。ますけどね。でも限りなくだから柔らかいっていうか優しい世界に向かいつつあるよね。うんうん。うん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 。今純子ちゃんが言ってくれたように、自分の内側を優しい世界にしていくっていうことが、すごいキーポイントになってくると思うんだけど、だから結局、自分の内側を優しい世界にしていくのは何が一番影響あるかって言ったら、やっぱり、まあ、前の動画でも何度も言ってるけど、まず自分に対して、どういうフレーズ、言葉を日々かけてるかっていうのはすごい大事だよね。うんうん。うんうん。だから一言一言ね、一言一言が自分を育てていくので、うん。まずこの一言一言を、よりこういう状況になったらなおさら丁寧に、こう注意深く発していくっていうのが大事になってくるんじゃないのかなっていうふうに思います。はい。うん。で、私だったら最近やってるのはね、朝最初目覚めたら、あの、すぐね、自分が目指してるっていうか、見たいビジョンのノートを最初に開きます。一番最うん。初に。うんううん。んで、最初に、私はこの目指したい方向これだよねって言いながら、まあ、さらにそこにプラスして書きたかったら書いたりして、一番最初にフォーカスするものを自分の見たい世界のビジョンのノートに目を向けてから一日をスタートさせるってことをやってるんですね。はい。うん。なので、これをやるだけでもほぼほぼ一日これを忘れないので、うん。なんだろう、それ以外のいろんなことがあったとしても、なんか最初に見たものがやっぱり一番自分の一日の始まりって一番最初に見たもので出来上がってきたりするから、だからうん。一番最初にいきなりテ
テレビつけてさ、コロナのニュースとか見ちゃうと、あそっから始まるんだよね。うん。で、最初に選ぶものが自分が見たい方の側を選べば、あとは、ニュースとか仮に見たとしても、あんまりね、そんなに実は影響を受けなくなっちゃうんだよね。うん。うん。なので、ここの順番っていうか、自分でチョイスできる、こんな状況だけど、自分で選べるものはきちんと自分で選び抜いていくっていうか、選び取っていくってことを意識してやってほしいなっていうふうには思います。はい。うん。純子ちゃんなんか気をつけてることあります最近？まあ、なんだか最近ちょっとこう、暴力的な映画シーンとか、うん。ちょっと血がわーって出るようなのとかもう全く見れなくなって、うん。そういうのを見ないようにしているのと、あとうん。は、まあ、気持ちが高まるような本を読むとうん。か、うん、はい。お風呂に入るときに、そうん。ういう自分の気持ちが上がるような本を読むとかっていうのが今習慣ですかね。ああ、いいですね。うんうん。うん。自分でちゃんと選んでるんだよね。そうそうんうん。だからそこかな。なんかこう、みんな選んでるようで、選んでないかもしれないんですよ。なんて言うんだろう。そうでう。すね。そうだよね。うん。なんか、本当に選びたいものを選び続けていけば、必ず自分が見たい世界の方に行けるはずなのに、うん。なぜか人は自分が選びたくないものを選んで、それで気分が落ちるみたいなことをやってる場合が非常に多いと思うので、うん。うん。だからここは一つ、自分で全部選べるんだよってことをまず分かることが大事だし、うん。で、何を選びたいのって自分で聞いてあげて、で、うんうん。私はこれを選びたいって言って、選びたいものを選ばせてあげるっていう、もうすごいシンプルなんだけど、なかなか実は人間がなんかできないアクションをここで丁寧にやり続けると、自分の内側はどんどん、見たい世界、楽園的な安心安全な世界になっていくよってことを今日は伝えたいなと思ってお話ししてみました。はい。はい、ありがとうございます。Okay, we provide some intuitive consulting content here. If you like it, please click like and subscribe buttons. Also write down some comments so that we can have that communication together. See you!